今回は12月13日の調整で武力上昇と効果時間が下方修正されたノーマル鑑定を紹介するよ。なぜあえて今なのかというと、副効果固定剣が配られて兵力 ×3 装備を入手しやすくなったから。このカードは兵 ×3 装備を入手できているかどうかで強さに差が出ていて、今まではよほどやり込んでいるか運が良いかじゃないと本来の性能を引き出しにくかった。ガチャ要素で強さに影響の出るちょっと良くない傾向があった計略ゆえに、全バージョンでの紹介は避けていたよ。ちなみにこの動画では装備副効果を A 魂という名称で呼ぶことは避けています。過去シリーズをプレイしていて今プレイできていない人が混乱しないためです。今作でもすでに長崎竜で A 魂カテゴリーを出してるから、ややこしい名称にしたのは正直良くないと思う。装備は8種類 ×3 スロットのガチャで望みの効果が揃う確率は8/3で512分の1。今までのシリーズの装備要素よりも圧倒的に欲しい効果を得にくく、このシステムに関してははっきり言って良くないと思うし、プレイヤーの満足度に影響出るから今後改善してほしい。投稿者は固定剣を使って兵 ×3 揃いを入手できたから赤外裸を動画にしたけど、対人戦がメインコンテンツのゲームでつぎ込んだお金が有利に働くシステムはなくて良いと思う。ソシャゲみたいなガチャ要素はソシャゲにこそ求められるもので対戦シリーズに入らないかな。どうしても言いたかったから今バージョンで追加されたシステムへの不満点を挙げたけど、気を取り直してノーマルカンペイの紹介。スペックは9点から紅葉を外した5分の7気合でやや少ない。計略は式を単体強化で発動時の自身の兵力が多いほど武力が上がる、 101% 以上で車輪と工場力上昇。装備副効果や舞台リーハ2で最大兵力を上昇させれば計略コンボなしで追加効果を得ることが可能。式を復活する施設内工場力アップがあるから、アイコとの直射がつきやすい死亡霊と重ねても決め手にできる計略。下方修正されたものの固定剣が配られたから兵 ×3 の入手難度が今までの512分の1が1スロット減って8の2勝で64分の1になって、鑑定使いたかったけど兵力装備ないし、でもこの計略だと兵 ×2 で妥協するのもなんだかなと思ってた人が使いやすくなったかな。もちろん固定剣を使ったもの以外は依然として512分の1のままやから、固定剣をもっと入手しやすく配るか、大判何枚かで固定できるようにするとか、いずれ何かしらの改善は必須やけど、とりあえず配られた2枚の使いどころの一つとして兵力かけてはおすすめかな。愚痴っぽくなってしまったけど、対人ゲームでやりたい戦術がやれないは大きな問題点だと思うし、やり込んでいて3つ揃いを作る大盤が潤沢にあるランカー層には実感しつないところやから、一ユーザー意見として今回の機会に思ってることを言わせてもらったよ。発動ミノカタ、戦の終わりは近い。そんな、電気上げれば高で確実に落ちると思って無血会場を打ったけど、タイミングが遅れた上にその高等力で届いてたね。今回は2試合あるよ。
だったんだが。静まれ。まずい。体が。行くぞ。出ろ。静まれ。行くぞ。先に帰るね。流派発動。一の方。行くぞ。なあだってって動け。退くわけには。静まれ。従うものか。静まれ。こっちだ。発射。静まれ。しらっしゃと俺様を逃がすか。ゆっくりしよう。参ります。道を切り開く。発射。静まれ。土佐の民よ、この一瞬に全てをかけるんだ。我が部には誰も至らぬ。流派発動。三の方。こっちだ。退くわけには。発射。なあだってって動ける。まずい。静まれ。こっちだ。手加減なしよ。骨抜きにしてあげる。流派発動。二の方。静まれ。こっちだ。発射。見やれ。これぞ神妙なる大岡さばき。発射。静まれ。先に帰るね。静まれ。静まれ。流派発動。二の方。こっちだ。
この一瞬に全てをかけるんだ。任せて。発射。天気解放。一の方。目覚めよ、天下の義士たちよ。やっぱりあなたと一緒がいいな。手荒い歓迎ね。なったって動け。静まれ。丸くは収まらぬか。先に帰るね。まずい。体が従うものか。流派発動。三の方。ご視聴ありがとうございました。